1980練馬に生まれひばりが丘団地記憶の先へ物覚えついた時にはウェンブリーロンドン言葉はもどかさばりでこいつあれだろロンドンいたアピールなんかおもろいこと喋ってよこんなのただ言葉遊びてか俺がリアルだ現実見たふり理想の塊日本じゃなくておめえが終わってんだよ鼻につくんだよねアメリカかぶれっていうかあんた音楽よりこっちの方が才能あるんだよねアメリカのやつらとかマジでリアルなストリートの話してんだよでもあんたにとってはそれがこれでしょもう売るもんなんもねえよなんだろうどう落とし前つけんのラップで音楽で夢と現実建前と本音何がリアル全て吐き出す花と雨